ネオ155キロ、勝野160キロ、自己最速連発。ネオ155キロ。バンテリン盛りすぎや。バンドのガンって5くらい持ってるだろ。今日のガンは枠井で152キロ出てたから参考記録だろ。絶対バンテリン持ってるやろ今年。昨日の入江でめっちゃポジったけどもしかして森里か。勝野160キロ。160WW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 。クソみたいなガンで草。勝野も早いけどこんなにか。勝野で証明されるガン盛りよ。やっぱ金丸ダイヤン。チニマル用のガンにしてたの戻し忘れたんか。マジで盛るのやめてくれ。160の価値が下がる。バーゲンセールだよ。松山も投げさせて160キロ出しとこう。